はい、皆さん、こんにちは。シングリアンチャンネルへようこそ。シングリです。今日は、こちら、メイン水槽です。まあ、まったりとした感じになってます。まあね、世間は、コロナでね、すごい大変な時で、まあ自分も、ワクチン1回目がやっと予約できて打ってきました。ファイザー打ったんですけど、まあ左手がね上がらなくなっちゃって、めちゃくちゃ2日間痛かったんですけど、3日目でまあなんとか復活ですね。熱とか頭痛はとりあえずはなかったです。まあコロナでね、まあどこも行けないんですけど、まあこうやって熱帯魚見たりして、まあ楽しんでます。まあ世界的にね、今こういう熱帯魚も入荷が少ないんじゃないのかなって思いますけど、とりあえず最近魚は増やしてないですけど、まあね、今いる魚をこう育成中です。ちょっとね、このオスカー今こんな感じ、35センチぐらい。これ今測ったのがコロンビアのワイルドオスカーなんですけど、そうですね、マックスで35センチぐらいなってます。もうちょっとね成長するかなとは思うんですけど、とりあえず一番大きいですね、うちで。まああとのが30センチぐらいっていうところです。幼魚から飼ってて、ここまではね一気に成長してきたんですけど、やっぱり30センチ越すと成長スピードは緩やかになってきてますね。で、今右側から出てきたのがルビーレッドタイガーオスカー。もうどうかな、30、32。 すごいね、こうやって水槽の魚測りにくいんですけど、30はありますね。幼魚の頃はね、もうちょっとスパイダー模様だったんですけど、もう真っ赤になってきましたね、これ。色はいい色してるんですけど、もう、ちょっとオレンジがかったレッドオスカーみたいな、そんな感じになってきてます。最近はね、なぜかオスカー同士あんまり喧嘩しなくて、こんな感じでまったりしてます。まあちょっとああやってね押したりはするんですけど、このねワイルドのコロンビアもいい色が出てきてるんですけど、模様がねもうほんとかっこいい。これ実際真っ白に見えてますけど、実際はねもうちょっと赤いです。赤みがかってるんですけど、こうやって動画で撮るとなぜか白く映りますね。やっぱりこのワイルドの模様の方が、こうやってね改良品種よりもなんとなく綺麗な気がします。まあ好みですけど。こちらがアルビノのルビーレッドオスカー。ものすごくね綺麗なんですけど、ちょっと気は荒いですね。あとはまあポリプテルスたち、これ
タイガーシャベルノーズ、こいつもね大きくなってきました。どうかな、でも多分ね30センチあるんですよ。で、奥のこのエンドリケリーもそれぐらいあります。あとはもう見えないですけど、これがめちゃくちゃ光っててちょっと怖いですけど、ここの奥、ちょっと見づらいですね。ちなみにこいつがね、アンソルギーです。アンソルギーとオルナティピンニス。奥のあの背びれだけ映ってるのがコリバなんですけど、見えないですね。あとね、後ろにナイフがいるんですけど、まあなんとか今は仲良くやってくれてます。でね、これ流木をこうめちゃくちゃいっぱい入れてるんですけど、これはね、もう本当にポリプテルスが隠れれるように入れております。たまにね、オスカーにかじられてるんで頭にね、傷とかがたまにあるんですけど、まあすぐ治るぐらいの傷なんですけどね、もう噛みつかれるんで、そういう噛みつき防止と、まあ、隠れ家がある方が魚落ち着きますんで、まあそんな感じで流木ですね。塩ビパイプの土管とか結構入れてる方いらっしゃるんですけど、ちょっとねビジュアル的にあんまりちょっと好きくないなと思ってるんで、本当はねああいう方が完全に隠れれていいんですけど、もうとりあえずうちはこういったね流木でやっております。もう餌なんかはね、乙姫沈んでいく餌なんでオスカーがほとんど食べちゃうんですけど、ああやって流木の下とかにも落ちたのをこうポリプテルスとかが食べてるような状況にもなるんで、意外とねこう流木いいです。まあ見た目のね好き好みはあると思うんで、ただ機能的にはね塩ビ管のあの土管タイプの方が絶対いいと思うんですけど、まあなんとかこれでうちはやってきます。さあね、ほんとこの底の底に沈んでる子たちも結構大きくなるタイプなんで、このタイガーシャベルノーズなんかもう本当に成長早いですね。500円玉ぐらいからスタートしてもう30センチいってるんで、まあ、この倍ぐらいにはまだ成長するかなと思います。ここに出てきたのがこの子がペルーのアルトダナンのオスカー、隠れちゃいましたけど、まあ、ほんと来た時はね小さかったです。7-8センチ、もっと小さかったかもしれないですけど、まあ、やっぱりオスカーは成長が早いのと餌を何でも食べてくれるんで、それがありがたいですね。特にねナイフフィッシュなんかもう生き餌しか食べてくれないんで、ちょっと今いろいろ慣らし中なんですけど、やっぱり冷凍餌とか乾燥フードをね食べてくれないと
飼育が大変なので、この餌にならせるっていうね、作業がなかなか厄介なんですけど、オスカーに関してはもうそういうのは全くなかったですね。まあほとんど画像に映ってるのはこのワイルドなんですけど、ワイルドの面白さはやっぱり変化ですね。日によってね、これ本当これ動画で撮ると真っ白なんですけど、赤みがかってて結構赤くなる日もねあるんですけど、まあその日のコンディションとか体調によるものかなと思うんですけど、色上げ的な餌は今は一切やってないです。クリルもね上げてないので、エビとかいっぱい食べさせるとまあ赤くなるっていうんですけど、ほとんどね乾燥餌、乙姫ばっかり食べさせてます。まあ人工餌ばっかりでもちょっと太るんでね、考え物なんですけど、まあたくさん食べてくれるんでついついあげちゃいますね。まあちょっと今日はねダラダラと喋りましたけど、オスカーは4匹とも元気に育ってます。まあ、この辺全部大きくなる魚なんですけど、やっぱりね大型魚っていうのは生命力が強いのか、全然ね体調も崩さないですし、こう餌さえ合えば順調に育ってくれるのかなっていうイメージです。まあこんな感じでね、またたまにオスカーの様子も上げていけたらなと思います。まあ隅っこであんまり映ってないですけど、まあ最後にねアルビノを映して終わりたいなと思います。本当にね、でもこのアルビノは一点のね黒ずみもないいい魚に当たりましたね。結構アルビノタイプってこの黒ずみが出るんですけど、まあそれが全くないのでちょっといい買い物できたのかなっていう一匹です。はい、まあね今日はこんな感じでメイン水槽の様子でした。それでは皆さん、今日もありがとうございました。いずれまた。